りあえず全体的に塗って、自分で染めたからさ、すげえなんかあれなんですよ、傷んでる髪が。だからこれを塗ってちょっとでもツヤを見せるみたいなさことをしないとマジボサボサになるし、結構風で持っていかれる。はい、こんな感じでね、こんな感じでサクッとメイクでした。はい、終わり。以上です。で今日は16観音に行って、丸池様に行ってきます。滝も行けたら行こうかなって感じ。今日も一日にしていきます。いつも見てくださってありがとうございます。いいと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。では皆さんも今日一日にしてください。ありがとうございます。じゃあねー。